今日はデッドリフトについて解説させていただきたいと思います。よろしくお願いします。デッドリフトはですね、背中全体、あとお尻、そしてももの裏、ハムストリングスですね、その背面側の筋肉すべてを鍛えるのに非常に適した種目となっています。で、デッドリフトなんですが、その背中全体を鍛えるためのデッドリフトと、あと、ももの裏側、ハムストリングスを目的としたデッドリフト、この2つに大きく分けることができます。その2つはですね、どちらもやり方は少し違っていて、それぞれに気をつけるポイントがあるんですが、今回はその背中全体をターゲットとしたデッドリフトの解説をさせていただきたいと思います。背中全体と言いましたが、背中、そうですね、こう逆三角形の体、背中を作りたいと思われている方は、広背筋といわれる背中の筋肉をターゲットに鍛えることが、ポイントになります。広背筋という筋肉なんですが、広背筋はこの上腕骨ですね、腕の骨のこの辺りから始まって、下の方に背中の腰から下半分ですねの辺り、背骨の方にくっついている三角形の筋肉のことです。この筋肉が大きくなると、この腰からこう逆三角形の背中が出来上がるわけですね。その広背筋をターゲットに行うデッドリフトの説明をしていきたいと思います。広背筋なんですが、肩甲骨を寄せる動きですね、こういう肩甲骨を寄せる動きプラス肩を下に下げる動き、この時に使う筋肉です。なので背中の種目でこう背中をですね寄せる時に、広背筋に効かせるためには肩を上げてしまうと効かないので、肩を落として背中を寄せる必要があります。ちょっと服を脱いで失礼しますね。ちょうどこの部分ですね、この広背筋は肩を下げるとこのようにこう力が入るのが分かるでしょうか。この部分ですね、ちょうど腰に手を当てたこの辺りから広背筋は上に向かって生えているので、ここの筋肉を意識するデッドリフトを行うことによってこの広背筋に効かすことができます。なのでフィニッシュの時に背中を寄せる動きを行うんですが、その時に肩を必ず落とした状態で寄せる、こうでなくてこうですね、この意識で行うデッドリフトが広背筋に効かせるコツになります。で、デッドリフトで気をつける点はあと2つですね。背中を必ず伸ばした状態で前傾させる、こう腰を丸めると怪我のもとになってしまうので、それは気をつけて行わないでください。背中をまっすぐにしたまま前傾する。あと、手で持ってバーベルをこう持ち上げるんですが、その時に持ち上げる時にこう手で引っ張っちゃうと僧帽筋とか腕に効いてしまうので、こう手で持ったら背中で支えたまま下ろして上げるという意識で行うと、より背中に効かせることができます。肩を上げない、背中をまっすぐにする、で、腕をなるべく使わずに背中で支えるようにする、この3つのポイントに気をつけながら、実際にデッドリフトをやってみたいと思います。
と、このような感じで、フィニッシュの背中を寄せるときに肩を上げない、背筋を伸ばす、そして、腕で上げずに背中で上げる、この3つの点に、注意しながら行いました。今日のデッドリフトの解説はこれで終わります。ありがとうございました。